どういうつながりなのかって見てもらったところですね、うんうんうん、まさかの、うん、いきますよ、せーの、こんな感じです。はい、6時半は綺麗になる時間ですよ。しょうこのビビッドな日常スタートということで、今日はまたちょっとね違ってますよね。っていうことは、私がね、いつも眉毛と鼻毛鼻毛をきれいにしてもらうときにお世話になってるゆかさんのサロンに来てるんですけども、今回はね悩める女性を一人、はい、連れてきまして、一緒にねきれいにしていくっていう企画を今日はやっていきたいと思います。まずは1番ということでゆかさんに登場してもらいます。ゆかさん、こんにちは。はい、私の眉毛と鼻毛をきれいにしてもらってる。はい、はい、鼻毛もきれいにしてます。はい、そうなのね。この間鼻毛をねきれいにしてくれてるのを見て、ちょっと私もお願いしますって言ったら、みんな周りがね鼻毛やりだしたよね。そうなんですよ、眉毛きてる子でね。そうですね、鼻毛屋さんになってますね鼻毛屋さん、はい、でもすっごいなんかあれはちょっと人生変わった感じぐらいすっきりした、はい、今じゃあなんか毛がこの中に入ってるだけでちょっと違うのかもしれない思うぐらい人生を変えたゆかさんです。ゆかさん、お店のちょっと紹介とかもしよかったら、はい、原宿で眉毛サロンゾーンやっています。しょうこさんも含めていろんな方が来ていただいてるんですけども、皆さんの綺麗を、眉毛から作っていこうということで、毎日頑張っております。はい、ありがとうございます。眉毛っていうのすごい大事なんだけど、今回私のね仲良しのみんみん先生っていうね、愛ちゃんところの片腕のね子がすごい美人さんなんだけど、ちょっとねイメージ変えたいっていう相談が今来たんですよ。来てもらってます。なのでちょっとやっていきたいと思うので、ちょっと紹介します。はい、あずちゃん、どうぞ。あずちゃん、どうぞ。はい、じゃああずちゃんです。ちょっとお店の PR とかしていただいて。あ、お店の PR、はい、みんみん先生のですね、バックオフィス業務担当してます関と申します、うん、いつもですねみんみん先生YouTube チャンネルでいろいろ本日、あ、そうですね、この、はい、番組ね、はい、動画とか上げてると思いますが、はい、私も一応モニターで出てますので、はいはい、とても、なかなかの回なので、いろいろ晒してますが、楽しいチャンネルなのでぜひそちらの方もご覧ください。素晴らしいっていうことで、今日はねあずちゃんを綺麗にねしていきたいと思うんだけど、はい、先ほどもちらっと聞いたんだけど、ちょっと面白すぎて、それはカメラの前で喋ってと私言いまして、なんでイメージ変えたいと思ったのかちょっと。はい、先日ですね、ある、オーラとか見える、知り合いの先生にですね、見てもらう機会がありまして、で、自覚はもともとしてたんですけど、私やっぱり男性脳と言いますか、なのでもう嫌いなことは嫌いみたいな白黒した人生送ってまして人生ずっと白黒、ずっと白黒しかなかったんですが、その先生にですね、前世どういうつながりなのかって見てもらったところですね、まさかの3世代遡ったところまで全部武将だったんですよジャンルは問わず、日本の戦国武将、あとはヨーロッパで勝ちを着てた、ちょっと騎士的な、こういう感じ、うん、で、あとはまさかの中国でも、世界でまたにかけて武将、各国で武将してたらしくてですねすごい、ちょっとすごいね。そうなんですよ、で、先生が見てもらって、二言目に、いや、なんかなかなかレアなんだよねって言われて、武将の前世の人結構いるらしいんですけど、三連続ってなかなかないらしいんですよ。私も初めて聞いた。ですよね。で、なんか武将やってた人ってわりかし性別が男性多いらしくて、なんですけど、もちろんね一応性別女性なのでというところもあり、ちょっといろいろ強いと言われまして、まだもう少しちょっと年齢も年齢なのでマイルドにしていただこうかなっていうので、今回いい機会なので。その先生にもマイルドにした方がいいよって言われたの？はい、最後に一応ちょっと余分な一言かもしれないけど、もう少しくるんだ方がいいと。ちょっと無駄だね。もう少しくるんだ方が良いと言われたので、今日はせっかくな機会なので各種プロの方にお願いできればと思います。あずちゃんとねお会いすると、いつもちょっとクールビューティーな感じでいつもね着てて、それはそれでね良かったけど、強くなりすぎるんだよね。そうなんですよ。私の中ではすごい可愛い子なんですけど、ちょっと見かけも可愛くしていくっていうことで、眉毛からどうですかゆかさん、ちょっと眉毛見ていただいて。そうですね、もともとちょっと細めではあるんですけど、全然濃さを変えるだけとか、あとは眉尻の上がり方とかをちょっと変えてあげるだけでもだいぶ印象って変わってると思うので、ちょっと今日はそこを中心にやっていきたいと思います。
あずちゃんも鼻毛やりたい、はい、やりたいですね。ちょっと気になってたんで、まあ、そうですよね。ゆかさんは本当鼻毛をアピールしてごめん。でもね、眉毛と鼻毛同時にできるってすごいと思うんですよ。これもね、みんみん先生の愛ちゃんに勧められたからね。あ、そうそうそうですね。もう最高みたいな、このね、眉毛のテクニックもするけど鼻毛も最高みたいな感じで勧められたので、ぜひ今日やっていきましょう。お願いします。はい、では早速行ってみよう。ちょうど1週間前に、あ、そうなんだ、よほどあれだね、戦いが好きなんだねって、いや、そんな闘争心ないですけど言われてること全部当てはまりすぎて、途中から恥ずかしくなってきて、もうそれ以上言わないでください、もう分かってますみたいな。で、今からデザインを描いていきます。なんかゆかさんの眉毛は、なんかね、通えば通うほど形が整っていくんですよね。なるべくやっぱり定着早くしてした方が描きやすさは増すので、それを目指して作っております。朝の時間が短くなるんですよね。それって大事ですよね。すごく大事です。なんかやっぱり眉毛やってもらうと全然違いますよね。形がなんか自分でもちろんやっても分かんないし、人からまず型作っていただいて、それをね、覚えて自分で手入れするんだったらまだやりやすいんだろうね。だから自分の型が分かんないんだったら一回やってもらうのもありだよね。顔洗っても形が残ってるね、うっすらね。だから描きやすいんだよね。ちゃんと産毛とかも処理してくれるから、ちょっと立体が残るじゃない。なるほどなるほど。だから薄い感じの人でも形がちゃんとここ描けばいいっていう型がある程度残るから。なるほどね。で、その間に、まあ、形を覚えちゃう。大体2週間から3週間ぐらいまではなんとなく形は残ってるから、そこでね、うまく描ける人がいたらそのままでもいいし、逆にうまく描けないんだったら3週間とか1ヶ月でお手入れしてもらうと、さっき言ってた朝の時間だったりとか、描けなくてもうっていう嫌な感じないっていうのはいいよね。爽やかに行きたいのに、なんかこっちだけうまくいけなかったとかね、あります。なんだかね、一日がちょっと、若い子が前髪決まらないのと一緒で、質を直しますよね、みんなね。そうそう、年代がいけばいくほど皮膚もたるむから、今まで上手に描けてても形が整わなくなってくる、ね、あ、そうなんだ。そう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 、だから同じとこの場所描いててもやっぱりたるむ場所っていうのがあるから、だんだん難しくなってくる。たるむ場所、目尻の方がたるむでしょ。はい、だから眉毛そこが落ちるから。なるほど、どうしてもね、なんかハの字になっちゃったり垂れ眉になっちゃったりすると、情けない顔に見えちゃう。でも情けない顔を年取ってやっちゃうと逆に寂しい年寄りみたいな顔になるじゃない。なります。そこをちゃんと整えてもらうと、あ、ここに描くんだなとか、あとお洋服によってもある程度は、ね、色だったりとか形の太さとかっていうのは自由自在に変えれる方がおしゃれは楽しめる。ちょっと手を挙げてください。はい、高さみます。はい、こんな感じですかね。上は角を取ってます。で、スッとこの骨格の丸みに合わせて落ちるようにちょっと作ってます。こんな感じでいかがでしょうか。いつもと格好が違う。綺麗な顔。デコ出した方がいいかなって思って前髪分けてたんですけど、ね、いやいやいや強いのよって言われて。でも今まで可愛いのが嫌いなのかなと思ってたから、なんか言わなかったんだけど、考えるのが正直めんどくさくて、なんか組み合わせこれとこれだったらいけるかなっていうのでしか考えないから、なんか効率性重視だから、そこがもうそもそも。はい、ではこれからワックスをできますね。お願いします。ちょっと温かくなります。はい、はい、熱くないですか。ちょうどいいです。ちょうどいい、湯加減ちょうどいいですか。湯加減は一度ちょうどいい温かさ。はい、こんな感じですね。全然痛くない。やっぱり女性の方が痛みは強いです。あと多分武将さんだったんで大丈夫ですよね。まあ、そうか。そうですね、なんか もっとチクってくるのかなと思いながら、自分どうなのかすごい気になります。本当だね、ちょっとみんなで見に来たよ。なんかそういうの見える、は見える先生で、今日はなんかそのだいたい20か30、そういう前世があるらしいんですね、ほとんどの人って、でその中でなんかその今のその人を形成してる、まあ強いところが出やすいらしくて、私の場合は前世3個まで遡っても全部武将だったから、先生があれって一瞬んって顔されて、剣道とかそういうの好きって言われて、
まあ、嫌いじゃないですけど確かに棒持つのは好きかもしれないですね。つらあーって言いました。初めてなんか一人暮らしした時は木刀を置いて寝てたけどね。えそれ何かあれですか、魔除けみたいな感じですか。いやなんかほら、なんかあったら怖いなと思って、枕元に木刀を置いて寝てたけど。それすごいわかります。全く同じこと父親に言われましたもん。うちもあの空手やってた父親だったので、うん、木刀をつでもなんか本質的なものをそのまま見せとくと、うん、ギャップがないとね、人間ってうまくいかないんだって、魅力が。だからその元々の本質は置いといて、見せるものは変えた方がいいっていうのは言ってたよ。だから今そういう時期に来たんだね。本当ですね。タイミングはタイミングだったから、せやんって思いながら。みんなの相談役やってるからね。いろいろまあ話は聞くので、なるべくだからね、相手に何ですかね、その威圧感じゃないですけど、それは与えちゃいけないなって思うので。そうだね、武将だと耳ない。そうなんですよ、多分もしかしたら萎縮させてんのかなと思って共感みたいな感じだよね、どっちかというとね。一応なんか存在は薄くしてるつもりなんですけどね。いや、隠れてない。意外にあるかもしれない。いやちょっと、はい、じゃあワックス終わったので息抜きをしていきますね。なるべく痛みっていうのは抑えたいなとは思いながらやってるので。美容ってね、ある程度は痛みと伴ったりするときね、なんかあの、ね、痛みに耐えてなんぼだっていうのが、こんな感じでちょっとこう角度を落として、この上の部分ちょっとまああの今は少しあれなんですけど、この下の部分を足していただいたりとかするだけでまたちょっと雰囲気も変わりますし、このままでも全然大丈夫なので、もう行きやすくなったかなと、角度が緩くなりました、はい、だいぶ緩くなったので強めの印象はちょっと緩和されたかなと思います、はい、いつもね、冷やしてるの何かなと思ってたんですよ。これですね、ジェルですね。へえ、それ気持ちよくて好きなんだよね。あ、気持ちいい。ね、保湿も一緒にできるので、ついに範囲を。そんなにあるじゃん、激しくなくない？鼻毛ってあんま考えないます。あー、さすが、はい、見えました。あの太いのが見えました。あー、さすが。この綿棒を使ってちょっとずつ部分で取っていきます、はいはい、で、なんかあのドンキとかってあのゴッソっていう一気にこうボンって入れてガーンって取るものがあるんですけど、 あれと違って多分痛みはそれほどないので、うん、大丈夫です。あの、全然大丈夫ですちょっと右側から入れていきますね。はい、全然恥ずかしがらずに。はい、こんな感じです。あ、あったかい。熱くないですか？ちょうどいい、うん、左も入れます。はい、ね、一番ここが毛がこう生えてしまうと見える部分ですね。お、女子もだし、メンズも鼻毛だよね。そうですね。なんか男子の方が鼻毛出てる人多いよ。全然出てますよ。全然出てる話してて気になったらもうそこしか目いかないから、いかない、言うか言う前がすごい迷い、言えない方が多くないですか？多分言えない。みりん溜まったので取ります。はい、はい、いきますよ、せーの。こんな感じです。え、全然痛くない。見てごらん、見てごらん自分で。あの、ここに太いのが分かりますか？いるあと、見にくいと思うんですけど、ちょこちょこって産毛もいますね。いる、いますよね。いるいる一応これが守ってるってことですもんね。そうですね。でもね、一番奥の方はやらないから、うん、大丈夫なんですか？風邪ひかないです。気に入ります、うん、はい、こっちは、いますね。いますね。こっちの方がいますな、はい、これがミニオンですね。あー、確かに確かに、ちょうどなんかの計3本ぐらい入ってるやつ。全然恥ずかしげもなく、ゆかさんだとね、うん、できる、お願いしませんみたいな、わかる、不思議、うん、そうですよね、ゆかさんパワー、ちょっと私も楽しんでるので、うん、ちょっとテンション上がりますよねってよく言われますね、うんうんうん、上がります。ちょっと変わるよね、ギアがね。めちゃくちゃ上がりますね、うん、はい。あ、こっちも結構抜くのがないんですよ。ちょっと鼻毛、左の方が、皆さん左ですね。左が、皆さん左ですね。左の方がいます、はい、そうなんだ。左の方が、やっぱりよくゴミを吸ってる方が毛は育ちますね。みんな一回鼻毛はね、やってみてほしい。なんかちょっと、なんか人生変わるよ。変わります。女性も結構増えてますね、今。本当、うん、一回やっちゃうとやっぱり、そうなの、一回やるまでがハードル高い。そうですよ、恥ずかしいっていう。だって鼻毛なんかどうやって言っていいんだよ、分かんない。確かに、あずちゃんなかなかね、なさそうに見えたんだけど、意外に尽くしてみますね。
いると思いますよ。結構ホコリっぽいとこ行ったりするから。あ、そっか。そしたら OL さんとかも結構伸びてるかもね。いるかもしれないです ね。あの隠れミニオン多分みんないますよ。ミニオン隠れ肥満みたいに言ったね。あ、いない。なんかあのちょっと見えないこの毛たちがさよならしてます。すべ、はい、て取りました。奥は取ってないので風は引かないです。あ、なんかスーって鼻通りが確かにいいかも。今度から多分1本生えたら気になっちゃうかもしれないですね。ミニオン育ったら気になるかもしれない、はい、通りがすごい良くなった。もう見せられる鼻ですね。もう鼻の穴も見せたくなる。はい、終わりました。どうですか見て。眉毛の角度がいつも結構もともとクッて上がってるんですけど、うんうん、それがすごい穏やかになったのと、うんうん、あとちょっと鼻毛やばいです。あ、そうでしょ。鼻毛やばいでしょ。やばいです、やばいです。なんかこうちょっと世界観変わるよね。なんかやってて多分ゆかさんがやってくれてるってのもあるんですけど、うん、クリクリされてるんだけど、うん、なんかあれ痛くないのかなっていう、うん、そのワクワク感と同時に抜かれた時のあの爽快感がちょっとあ、これこういうことかっていうのがちょっと言いたいこと分かりました、はい、多分予約するときに鼻毛もお願いしますって言うと。セットですね。セットですね。眉毛が大事なんだけど、ちょっと人生観に変わるね。鼻毛抜きみたいなのもあったんですけど、ゆかさん的には何をこうね、うん、意識して。はい、角度がつきやすいっていうことがあったので、うんうん、普段から描きやすい眉毛も意識しつつ、うん、角度も取ってあげることによって、うん、少しこのクールビューティーから、うん、ナチュラルほんわかビューティーになんか。ちょっと武将らしさを見させていただきました、はいはい、素晴らしいです。次にメイクするときは武将系をね、消して、これにやっぱり色をねつけてたりとか、うん、眉マスカラであったりとかっていうとまたガラッと変わっていくので、でもベースがあるとね自分でね描きやすいので、うん、私は結構最初に自分の眉毛がよくわからないとかうまく描けないっていう人一回やっぱりプロの人に形を整えてもらうっていうのはすごく大事かなと思うので、原口塾の方にお越しの際はまずメイクさん、はい、訪ねて下の概要欄に書いておきますので、訪ねていただいたりとかやっていただけるといいかなと思います。今日はねまずは1ゆるで、はい、では次回2-3ゆるって言って緩ませていくので楽しみにしてください、はい、ではまた次の動画でお待ちしてます。